綺麗ですね、あそこ。さて、そしたらこっから宿に向かわなきゃいけないんですけども、ちょっと行き方を見失ってるんで、どうやって行けばいいのかな。多分地下鉄がこっからでは出てないんですよね。ちょっと歩いてホテルの最寄りの駅まで行ける地下鉄の駅を探さないといけません。まあちょっと歩いたところで多分あると思うんだよな。じゃあちょっと目指してみたいと思います。まあ売店でいつも通りちょっと飲み物なんかを買いながら宿へ向かいたいと思います。マックあるな。この間昨日食べちゃいましたからね、マックは。 FC ポルトのユニフォームがあるわ。さあ忘れてましたが、ポルトガルはまあサッカーの国ですから、 FC ポルト、ポルトのチームがありますね。さあ、さっきの三弁当駅から徒歩 2,3 分のところにメトロ発見しましたが、今度は正真正銘のメトロだと思うんですけど、これで行けるかな。ちょっと路線図がね、至急欲しいなっていうところなんですけど、ちょっと見に行ってみます。これすげえ、あそこに2つ置いてあるだけで何にもない。あとここにチケット販売機1個だけあるだけで、これあんまり見ないよな、こんだけ殺風景な駅って。さて、路線図あるな。これでここから行けるみたいですね。今ここですが、三弁当駅はさっきここからちょっと歩いたんですけど、ここから乗ってここに行きたいんですよ。ファリアなんとか駅、高野宿がある駅なんですが、だから2駅ぐらいかな。なのでまあ三弁当駅からもじゃあもしかしたら行けたのかな、わかんないけど、とりあえずじゃあここから乗って2つほど乗ってみたいと思います。さあ、チケット買いました。 1.8 ユーロでした。こんなチケットです。はい、じゃあ行ってみましょう。これ多分 P だよな。 OK、 すごい駅だな、無人だしね、すごい殺風景だ。どっちや、どっちや、これ三弁当だから逆側かな、多分。はい、こっちでしたね。それでやっぱ二駅だ、二駅じゃ乗ってきます。おお、ほうほう、うわ、ちっちゃ、ちっちゃい。これ何両、4両ぐらいかな。めちゃくちゃ短いぞ。多分小さい駅なんでしょうね、ここ。この路線図から街の中心を見抜く能力っていうのはこれ必要ですよね。しかしこの地下鉄の路線がちょっと変わってる感じしません？なんでこんな被ってるんやろ。4路線、最終的にはなんか分かれて違うところに行ってるんですけどね。ずっとこれ10個ぐらい被ってるよね、駅。なんか珍しい感じがしますね、こういう地下鉄って。来ました。じゃあこれ乗ってきます。はい、着きました。なんかね、このドアが面白かった。このでっかい一枚ドアなんですけど、かっこいいような、なんか変わった感じでしたね。よーし、そしたら宿に向かいますわ。ちなみにまたこの一緒な感じですね。こんだけ、この等温感何なんだろう。何にもないっていう。そこに券売機2つしかない。ここもやっぱ小さい駅だからなのかな。これでもう地上に出るのかな。いや、今宿の最寄り駅着いたんですけどね、ちょっと何もなさそうな感じなんだよな。まずいな、売店がないと困っちゃうんですけどね。今日そういえば夜ご飯食べてないのか。ってことは夜ご飯も軽くなんか買っていかなきゃいけないんで、
まあ今日昼はねリスボンでちょっとがっつりめに食べたんで、海産系のねランチを、夜はサンドイッチかなんかでまた軽くしたいなと思います。宿で食べようと思います。そしたら明日はまたなんかちょっとちゃんとしたお店入ろうかな。夜はね、昼はちょっと逆に軽くして、夜明日はポルトらしいものでもなんか食べようかなと思いますね。よかった、スーパーマーケットらしきものを見つけたんで、そこ入って買い物してきます。よかった、スーパーマジ助かるわ。いやまあ野菜とかは買わないけど、なんか出来合いのサンドイッチとか明日の朝食のパンとか買っていきたいですね。おーすげえ、うわすげえ魚の匂いする。魚、お肉屋もありますね。多分奥がパン屋かな、まあ、雑貨かな。うわすげえな、まあ、洗剤とかですね。はあ、肉チーズパンヨーグルト、この辺はでもアイルランドと同じような感じかな。お水とかねジュースとか、うん同じですね。この辺のね飲むヨーグルト系をね僕好きで、ダブリンでもよく買うんですけどね、ここでも買ってってみようかな。ダブリンでは見たことないダノンのやつとかもあるんで、こういうやつね結構好きなんですよ。この辺はお酒だ、ワインと、こっち側がビールですね。瓶と缶と。すげえこれ、水、衝撃の安さ。12セントだ。これは多分リドルとかアルディより安いと思う。500かな、500ですね。水は安いなぁ。でサンドイッチがないんでね、サンドイッチはしょうがないからカフェかなんかで買って帰ろうかと思います。パンと飲み物だけ買ってきます。